どうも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 今回なんですけど、はいはい、僕はちょっとね本を2冊今回買ってきたんですよ。今回紹介したい本がこちらなんですよね。お出ました、我々お得意のこの2冊。それおい、これソリューションズじゃん。この2冊なんですよ。で、今回やりたい企画は、何月何日生まれた人はまあ性格がこんなんだとか言われることがあるんで、それを彼らに言ってもらいます。それが、どの有名人なのかを当てるという、そういうゲームです。で、僕らが回答者、で、もう出題者っていう感じになります。こっちに書いてることを、問題の出題者を呼んでもらいます。こっちはなんと参考文献で回答者を。なるほどね。こっちだから、この2つが大体一緒という。一緒という仮定は、そういう仮定だったら、仮定やったらそういける。で、これ1個ちょっとこのルールのあだ見つけたんですけど、うん、僕らが適当に言った有名人、たまたまその誕生日だった可能性あるじゃないですか。サルエルが一生僕らが言った有名人を調べ続けて、合ってないか確認するっていうか、やってくれるらしいです。なるほどね。別解がね。別解が。別解が366通りしかない。はい。ということで、メイクトパスボー with for predictor 問題です。はい、はい、人を引きつけて離さない魅力があります。あ、わかった。ん、鈴木沙織。じゃあ、吉田沙織違います。参考文献を忘れてた。あけぼの。万有引力強いから、重力高いし。金さん、はい、違いますって言っちゃいけません。僕調べるんで。吉田沙織さんは違いました。吉田沙織さん違います。あけぼの、あけぼの違います。だってさ、だってさ、この情報から読み取れるんだって。何月目がどういう性格かだけやからさ。その人のこと何月目がしてんから、そもそも無理っていう。参考文献やからね。やりたい次のヒントいきましょう。次のヒント。ほぼつけてよ、もう。素晴らしい会話力と豊かな表現力を持ち、どんな方面の才能も備えています。そもそも一致してるかどうかわからんもん。そう、それが一致してるかわからんもんな。こういう内容、こういう内容違います。光る光る。正解。おーマジで。え、てかめっちゃ当たってるくない。すげえやん。え、めっちゃ当たってるくない。5月29日でございます。おー、え、ちなみに他はどういうこと書いてあるの。じゃあこっちの5月、こっちの5月29日よ。こっちの5月29日よ。笑顔の絶えないお茶目な女の子。いや、まあ、笑顔、まあ、笑顔は、ね、でこの日生まれの男の子って、この日生まれの男の子って優等生。優等生絶対違う。優等生だよ、ヒカルさんは。鋭い意見をバシバシ発言するだって。合ってる。やっぱあれやん、リンクしてるんや、ちゃんと。生まれながらのビジネスセンスが備わっている。なんかさ、確かさ、有名人でも書いてあった。あ、有名人書いてあるんです。ケネディ大統領。ああ、JFK。それはひばりさん。はい、など。などなど。あれは結構やっぱ著名な方もやっぱ。てか著名しか出てこいから。そうだ。コメント水やで、お前は。ちなみにですね、この日が誕生日の YouTuber の方、もう一人いらっしゃるんですけども。はいはいはい。もう一人誰でしょう。フィッシャーズのテケタンとか。まさきまさき。まほとくん。からの負担がちょっと。でも5月29日でも、え、あれやろ、話がうまい人言えばいいんやろ。はい、今のノリで言うと、え、で登録者が結構多い。14万人でございます。14万か、きついな。14万人。高一 TV。 正解。マジで。なんで分かった。高一 TV で14万人ぐらい楽しくなる。あ、よく見てるし。え、光る高一 TV。 実質です。いやビジネスの才能。じゃあもうね、続きましてお願いします。はい、言語による表現に優れています。言語。ああ、ベンガーさん違います。そうだってほしかった、逆に。そう言われたかった。まあじゃあこれ見るか。だってさ、同じ性格探すの草ペンだよ。そうなんや。あ、来た。表現力豊か。来た。4月30日。アナウンサー声優。そんなんも。古舘伊知郎。それ、こいつ違うって言われへん。この効率ある。違う。効率ある。俺らが高いから。違います。違いました。親切で思いやりがあるので、優れたアドバイザーになります。アドバイザー。アドバイザー。心理カウンセラー。細木和子。細木和子。それだったらやれ、マツコデラックスあると思う。あら、マツコデラックスあるかも。あるかも、あるかも。確かに。じゃあ、細木和子調べましょう。いや、細木和子。マツコデラックスも違います。これ、あんたたち感動するの。細木和子、細木和子。細木和子さん、違います。あー、違いますか。松井和代。
あ、風邪だな。まずいもん、まずいもん。船越英一郎。YouTube 界隈で。あ、YouTube 界隈で。YouTube 界隈で表現力が豊か。歌えるさ。正解かと思った、今。正解かと思った。顔があるよって顔してるよ、これ。ラバーさん。いやいや、全部その顔してるよ。ポカフェイス全部するやんかフェイス。ラバさん違います。宇多田さん違います。仕事では主導権を握るか、あるいは一人で仕事をするのが好きです。気まぐれコック。確かに気まぐれコック。金子さん、金子さん。あ、分かった。それで言ったら柴田さん。正解。やだー。あ、10月18日でございます。10月18日生まれ。はい、柴田さん。注意が書かれてまして、うん、批判的、反抗的、気短になって自分の持つ素晴らしい可能性を損なわないように注意が必要。だから人のことばっか批判して、批判して自分のことの品位を下げる可能性があるってこと。なるほどね。ということで、続きましての新しい経験をすることに意欲的ですが、はい、残念なことにこれらの影響が落ち着きのなさとなって現れることが多く、シルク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 、違います。自制心を身につける努力が必要です。自制心。あ、ちなみにこのヒューマルの有名人、松井和夫。ここでフラグ回収。もうちょっとヒント出します。もうちょっとヒント、ちょっとお願いします。もうちょっ と, もうちょっと頭の回転が速く、ああ精神的な刺激を追い求めるあなたには人生にも変化が必要です。そしてあなたはその変化に瞬時に対応できる人です。変化があった人、変化があって、変化があった人なんや。じゃあしかもその変化に瞬時に対応できる。ラバさん。あ、レペゼン地球。レペゼン行ってください。レペゼン行ってください。レペゼン行ってきます。ちょっと待ってください。ラファエルさん正解です。えぇー、それはあ、たまたまない、たまたま、はい、別回出ました。おお、別回ビンゴ。ちょっといいんだけど、確かウームじゃないですよ。あ、ウームじゃないよ。ウームじゃない、ウームじゃないよね。違いますね。誰、ほんまに多分週1ぐらいで名前言ってますよ。マジで誰。ユーチューブ、毛刈りの秋山。なんで、誰。あ、関根梨沙さん。あー、ウームやもん。え、でも惜しいっす。関根梨沙さん惜しいっす。関根梨沙さん確かに惜しいかもしれない。あー、危ない危ない。めぐみ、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 めぐみ。関根剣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 。